こんにちは、旭ヶ丘町内会の久保でございます。今日ね、6月7日、もう明けて8日になりましたけども、自治会の方がございまして、そちらの方からの連絡をですね、こちらの YouTube でさせていただきます。この内容っていうのは、あさってになりますかね、10日に定例会が旭ヶ丘町内会でありますけども、そちらの、内容と一緒でございますんで、お越しになれない方ね、この動画を見ていただければと思います。よろしくお願いします。それではまずね、自治連の方からなんですけども、コロナウイルスですよね、感染拡大に鑑みて、何がしと行動が取られているところですけども、その後事態はほぼ収束に近づいておりますということでございます。何をもって収束とするのかっていうのは、誠に不明確なんですけども、第2波の心配もあるということでございまして、第2波第3波の心配っていうのはおそらくね、永遠にあるんでしょうね。ウイルスっていうのは消滅するわけではなくて、なんて言いますかね、対策が打たれるだけで、インフルエンザもそうなんですけども、毎年ですね、数万人規模で日本国内でもお亡くなりになってるんですよね。で、1000万人ぐらいの方が感染しているのがインフルエンザでございます。そういう感じで、ある程度新型コロナウイルスも私たちの中でね、健康被害を起こしながらも、そうは言っても気にしていたら、いつまでも気にしていたら社会生活が送れないので、ある程度の犠牲は許容しながらね、医療の発展と、あとワクチンですとか、特効薬っていうのはね、こういうものにはないんですけども、どんどんウイルスっていうのは進化していきますからね、ある程度いい付き合いをしていきながら、犠牲をね、容認してっていう言い方になっちゃいますけども、何人かの方には非常に辛い思いはすると思いますけども、やっぱり経済が止まったりとか地域活動が止まってしまって、およそ人間らしいね、社会生活が送れなくなっちゃうっていうのも、これも、新たなる脅威でございますんで、両方ともバランスを取りながらね、真ん中ぐらいでやっていかないといけないのかなということでございますね。当面は第一にコロナウイルスに対して慎重に対応するということで、発表があったのがね、伊勢川区ふるさと祭り、それからユニカール大会、健康バスハイキング、軒並み中止でございます。残念ながらね、今年はありません。こういうことですんで、来年の1月まで、新春大会まで一応自治連の方からの行事はないですよってことになりますんで、こうなるとですね、町内会単位での活動ってのも、事実上、できないということになりますね。もちろんこれは要請があったわけではないんですけども、自治連でやってないのに町内会でやるのはどうかなっていう風な心理状態になるのも分かりますんでね、なかなか難しいところだと思います。で、今日ちょっと話題に出たんですけども、今年は敬老会もどうやらできなくなるそうなんで、もしかしたら新春餅つき大会もないと。要するに私がね、4月に申し上げましたけども、全ての行事がなくなる覚悟で2020年度はやっていかなければならないんではないかなということをお話したのが、いよいよ現実味を増してきたということになります。学校の方は再開したりね、会社ですとか社会生活ってのはだんだん元通りになっているんですけども、言ってみればね、不要不急と言いますか、町内会活動ってのはやらなくても誰も困んないっていう現実がありますんでね、やっぱり活動ってのがあった方が、人とのつながりがあったりね、それから活気というねものがありますし、こういうふうな、夏祭りもないし餅つき大会もないって、いざないない尽くしになってみると、非常にね、ただゴミ捨て場が整備されているだけのつまらない街になってしまうってこともあります。ただ今だけなんでね、これ2021年度からはまたね、今年を取り戻すような大盛り上がりをするような、そんなことをいろいろと考えながら、私もね、1年間過ごしていかないといけないのかなと思っております。はい、では交通防犯部からですね、防犯パトロールが中止、スクールサポート中止、伊勢川区交番パトロール中止ということで連絡が入っております。6月は軒並み中止ですね。不要不急の用事ってのはもう全て中止にするのがよろしいのかなと思いますけども、交通防犯ってのは不要不急じゃないのかって言われたらね、泥棒ですとか交通事故とか、小学生の行き帰りとかね、やっぱ見守りってのもありますんで、不要不急じゃないのかって言われたらそうでもないと思いますけども、苦渋の決断だということでご理解ください。で、有料運転者表彰ってのもね、ございまして、1名の方が表彰されたのかな。で、トライザセーフティイン広島2020というのがあります。こちらの方の応募もできます。失礼しました。現在ね、
先ほどの有料運転者表彰のご案内っていうのが再掲示されております。表彰受付期間が2020年の4月1日から6月22日までになってますよということですね。でこれ申請準備中の方が中山町町内会にお一人いらっしゃるということでございます。で次がトライザセーフティイン広島2020というイベントですね。無事故無違反150日にチャレンジ、期間が7月4日から11月3日30日までの150日間で測りますと。現在ですねエントリーしている学区っていうのが2チームありまして、大鳥と春日台がエントリーしております。参加申し込みの締め切りが6月15日までなんで、トライザーセーフティイン広島こちらの方をね、我が旭川岡町内会も参加しようかなということであれば6月15日までに申し込むことができるということでございます。配布資料を減らそう犯罪通信っていうのがありますね、はい。で次はですね、減らそう犯罪通信ということでいただいてます。新型コロナ特別給付金を装った詐欺が出てますんで皆さんご注意くださいということです。やっぱり詐欺ってのはねこの世の中はなくなりません。ですので私たちがより良い知恵をつけてどういう手口があるのかな、そして詐欺ってのは何でかかっちゃうのかな、それはですね自分だけがいい思いをしようとか自分だけが特別なことをやっているんではないかなっていうところにこの詐欺ってのが入ってきますんで、やっぱり何においてもですね誰かに確認すること、一人で決めないことだということでございます。被害に遭わないために、まあねいろいろと防止策が練られていますけどもね、怖いですね。で無事故無違反のキャンペーンがトライザーセーフティ広島実行委員会から来てますけども、これはね、5人1チームで5000円、まあチラシがついてますんでこちらの方ね別途回覧させていただきますんでご覧くださいということでございます。裏側がね申し込み用紙になってます。はい、次学区定例会役員会なんですけども、環境衛生部ですよね、5月の資源回収実績ゼロです。資源回収がありませんでしたのでね、で6月の資源回収は21日第3日曜日小雨欠航で行われます。中止の場合は27日が予備日になってますんで、通常はね、21日日曜日なんですけども、もしない場合は27日の土曜日になります。おおむね、実行されるということですので、まあ、ひどい雨の場合はね、中止連絡をいたします。同時に県道定期清掃っていうのがございますね。6月21日第3日曜日これは何でしょうね。で生活ごみの軽減運動軽量運動っていうのもあるそうです。これが7月28日の19時から伊勢川岡公民館の2階会議室で行われます。バス見学環境施設バス見学は中止になってますね。中止が多いですね。はい、ということなんで、まずはねこちらの方をご連絡いたしました。そしてその他の連絡なんですけども、自治会連合定例会というのが6月4日の19時30分からあったようです。その他ですね活動報告を5月7日から6月6日までいただいているのが、もうねスカスカですね。どこもかしこも中止になっていまして真っ白でございます。資源回収が6月21日にあったよというぐらいですかね。はい、で、資源回収の連絡網をいただいてます。でその他ですね順番にこちら公民館っていうのが今回回覧されます。で学校ダイヤルというね、中学校の学校連絡も回覧されます。でトライアングルこれは小学校の方ですね、これも回覧させていただきます。で総務の方と三役の方は別途ね、資料をお送りしますので、お受け取りください。ポスティングさせていただきます。以上で連絡は一通り終わりですけども、番外編でですね、資源回収のご協力についてお礼をいただきますので、これは町内会のお予算にしようかと思います。で福祉会の方6月10日にお渡しする資料がありますので、福祉会の方ねよろしくお願いします。その他なんですけども本当にね行事の中止が多いです。そうですね、おしゃべりガレージは6月ありませんので次回はね10月になりますね。で現在世帯数が405個なんで、こちらの方で、連合の方に協力金を1個あたり400円ということで16万2000円お渡ししております。で会場からの連絡としてですね、新型コロナウイルス対策に対する広島県での自粛要請も段階的に解除されておるのですが、引き続き油断なく十分警戒していきましょう。そして6月20日は資源回収でございます。今回は田中副会長がご挨拶してくださいます。
年間行事につきましてはですね、先ほど申し上げましたけれども、夏祭りをはじめその他の四大行事すべてにおいて開催が非常に難しいということでございます。こちらはですね、推進委員会の方を、すっ飛ばして私の方から連絡するわけにもいかないので、とりあえずね、推進委員会の方に、中止になりますよということをね、もう一報させていただいて、これね、開催をするのがものすごくね、もう不可能に近いですね。やっぱり今回はちょっと我慢しましょう。で、町内会の方に入ってくる予算なども返還の、見通しがあるのかな。これはどうなの、もらいっぱなしで行事やらないっていうのもないと思いますので、行事の補助金ですから返せって言われるかもしれないですね。その場合は行事に必要な備品を買うことで来年ね、2年分ドカンとできるかなっていうふうに考えて、予算をどういうふうにするかも考えていきましょう。はい。で、マスクなんですけど、もうどこでも手に入るようになってますね。というのが、通販でしたらね、マスクはずっと手に入ったんですけども、今、ハローズとかにもね、ハローズにもあったし、ウォンツにもありまして、もう結構マスクが溢れてる状態ですね。はい。で、6月の行事予定なんですけども、10日には、西谷道路の清掃があったんですけども、これ延期になりましたね。ですんで、ございません。で、10日、春の剪定作業があります。緑化推進部さんです。で、10日、夏祭り実行委員会は見送らさせていただきますということでございます。6月10日はね、定例会も予定されていたんですけども、今回も前回同様、回覧配布ということになります。ですんで、回覧のね、こういったネタを取りに来ていただいて、区長さんに。受け取ったらすぐ帰るって形になります。準備の方はこのね、一式を揃えていただいて、25区ありますんで、その分だけ揃えたらお帰りくださって結構です。なるべく短い時間でね、全て終わらせましょう。前回も10分ぐらいで全部終わりましたよね、仕分けから回収までね。で、21日が資源回収で、17日が救命救急講習会があるんですかね。で、おしゃべりガレージが6月はありませんよということでございます。で、7月はね、10日に定例会があって、敬老会の実行委員会をする予定ですけども、敬老会自体がありませんので、敬老会を今年は やらないですというふうな、ね、連絡だけになるかもしれません。これもポスティングにした方がいいかなと思いますね。わざわざ集まって もうやらないのがもう分かってるわけですから、すみません、ポスティングさせていただきます。こちらも、はい、19日資源回収になります。7月19日ですよね。で、7月19日中央公園の草刈りがそのまんまその流れであると思います。で、19日学区の一斉清掃なんでちょっと忙しいですけどね、資源回収の前に清掃して、資源回収して中央公園の草刈りをして戻ってきて、溝掃除がねできてることを確認するみたいな感じですかね。はい。で、今回の連絡は以上でございます。皆さんからね、ご意見とかご要望など、私のポストの方に入れていただく書面ですとか、ファックスを送っていただいたりとかね、あと電子メールをいただいたりとか、本当にありがとうございます。中にはね、お電話をかけてくださる方も1名ですけどいたんですけども、迷惑ではないんですけども、お電話ですと聞いた内容を忘れることが非常に多いのと、いつも私がメモをね持って歩いてるわけでもないんで、ちょっとなかなかね、電話ですとね、長くもなりますしね、なかなか文章の方がまとまっててありがたいです。ちょっと電話だとね、一体何が言いたいのか分かんない方も失礼ながらちょっといらっしゃって、結局何をすればいいんでしょうかって最後に聞かないといけなかったりして、非常にね、それ自体失礼な会話を私しなくてはならないんで、結構きついですね。明確にこういう状態があって、こういうふうに困ってるから、これをやってくれませんかっていうのがあるといいんですけども、そうではなくて、なんか昔の話が結構入るんですよね。昔わしの時はこうだったみたいな、それをね、結構20分ぐらい聞いた後で、いつ用件が出てくるのかなみたいなことになってきたりもしますんで、ね、もちろんそういう会話コミュニケーションもとっても楽しいもんだと思うんですけども、すいません、いつもね、私がお話長い間できればいいんですけども、あと電話かかってきてても、電話が身近にない場合もあるんでね、すいません、いろいろとご迷惑をおかけしますけども、いつもね、電話を持っていないという携帯電話なんです。申し訳ありません。以上で、連絡終わります。本当にね、皆さん安全管理、健康管理、そしてお大事に。また会いましょう。失礼します。